はい、こんにちは、笠木です。イエスマン監督キャリア始めていきます。初戦はチャンピオンシップ4位のブレントフォード戦です。この試合は疲れてる選手がいたので何人か入れ替えてます。それでは試合をやっていきましょう。モルトンロードでの試合。まあ今日はちょっと控えが何人か出てるからね。右サイドバックなんてルファイの初スタメンだし。ブリュースターもスタミナがなかなかないからな。できれば前半のうちに決めたいけど上位対決だからな。油断ならない。そして今日が折り返しだからね。今日勝てばとりあえず周囲は確定して折り返しできる。あ、そっか、ブレントフォードから来たのか。そっか、ダシルバって、そっか、フルス対決じゃん、ダシルバの。よし、まあフルス相手に活躍してくれたダシルバ。いきなりやっぱ上位対決は、よーし、よし、ナイスコット。よし、よし、浮かして浮かして落として、ナイス落とし、そして上がって逆サイ、よーし、カイルウォーカーお願い。カイルウォーカーじゃねえよ、ステフェンウォーカーだわ。何度も言ってんだろ。いや、打て、もう打て、決める。よー、ダメか、行ったかと思ったけど外れたか。まあ、逆足はきついよな、さすがに右利きだもんな。ミスは、攻撃のミスがちょっと目立つけど、あー、クソ、二人ともちょっとディフェンないとな。注意に預けて立て。さあ、どうするか。いった、よし、プリウスキープ、シュート、あー、クソ、そう、シュート、ダシルバー決めてくれ。惜しかったというか、もうほぼほぼゴールキーパーいない状態だったけど、まあただ前からも詰めてたし難しいか。決めて惜しかったけどな。フルス相手に恩義感じる必要ないんで、決めてやれとか。サイドスローインにしたかったさ、見て。あー、遠いところ、いや、クソ、最悪、落とされた。繋がれたかな、これは厳しい。いや、真正面にディフェンダーいたんだけどな。先制点取られたか。まあコーナーは下から仕方ない、単発で決められるからな。守備良かったんだけどな。いや、このダイレクトボレーはきついな。いやー、ディフェンダーいたのにぶつけなかったな。結構コースないぞ、今のシュートコース。よー、打ち込んだわ。いや、ブライアン、エンベイユ、いや、もう読めねえよ、もう。ラッキー。交渉パス。スタープス。ここ。エンバイオ。おこ。ダシルバから、中行くな。マッセンゴ、あ、ダメかー。いや、悪くない。今のは狙いは良かった、狙いは良かった。ただ、相手はちょっと粘り切ってたな。シュッ、あー、マジ。こういう時も決めねえな、ホール。本当にダメだ。顔注意、立て。よし、上がれ。来た。よしよし、いやー、くそ。ちょっとサイド流れちゃったか。ここ。マッセンゴ、あーし、ダイレクトシュート外れすぎでしょ。ちょっと雑すぎたな。普通にブリュースターでよかった。いやー、前半終了 1-0 か。なんか攻撃は悪くなかったんだけどな。なんかこれ前のストークシティ戦となんか似たような形な気がする。ボールは持って攻撃も悪くないんだけど、持ってるだけでチャンスらしいチャンスがない。で、そして相手に1点決められてるっていう、ほんとストークシティ戦っぽい。結局ブリュースターにいい形でパス入ってないのが一番の原因だとは思うんだけどな。いやー、そうしてこっちが守備もしっかりしてるし、押してるんだけどな。今日に関してはマジで割と文句なしで押してるんだけど。よしよし、ここも縦パス入る、入れ切ったしな。あ、ここはマッセンゴ、さすがにこれ決めてくれ、マッセンゴ。よし、同点。よしよしよし、やっぱマッセンゴも出るね。いいいい、オッケーオッケー。まずは同点。やっぱブリュースターがどうしてもね、なんかいい位置でボールもらえないね、上位対決だと。まあ仮にアシストマンとしては機能してるけど。オッケーオッケー。反応マッセンゴ。おー、4、6、5、オッケー。今日さ、控え中心でも勝てるところを見せていくぞ。ルファイのサイドからめっちゃ攻められるな。うわー、怖え、パス出すな。ルファイ、いいぞ、いい上がり、いい上がり。あ、これブリュースターいけるんじゃね？よしよし、いい形にブリュースターで入った。で、ここ。よし、ダシルバ。ダシルバ。ダシルバ。ニア。よっしゃー、ダシルバフルス。フルス相手の一撃。がっつりゴールセレブレーションもやる。いやー、逆転。やっぱブリュースター今日は2アシストか。いやー、いったね、ダシルバ。いいシュート。いやー、よかった。なんとか勝ち越し点取れた。ジョシュ・ダシルバ。さあ、いい形で2点、1点リード。ただボラ下がって。やばいよな。オッケー、ここぞの潰し。よし、ここ、ここ、やっけ、オッケー、オッケー。いい形、インサイド、いい形持てる。ベルコ、いけ。あー、取ったか。よし、取った。ベルコ、あー、惜しい。よしよし、ちょろんと浮かして。エリア内、だいぶいる。
ベルコに行く。かい、決めて打ってシュートを、なんでシュート、いや惜しい、思い切って打ったけど距離ちょっとあったか。ファルファイだね、シンプルに。よしよし、ただどうするか、エリア内、あ落とせ、ダメかー、くそ、ベルコベルコベルコ、あーダメだ、カットカット、お願い、よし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 、ナイスナイス、ホエンバイオにシンプルに預けて、ちょっと待って、ね、これは中上がろう、ここだね、マリノフがガラキー、いやマジか、初3回、最後の最後で、いやでも勝ったわ。やっぱダイレクトシュートちょっと厳しいね。まあ、ただ今日は良かった。バックラインが何よりも良かった。失点もセットプレーのみだし。ルファ良かったな。スタメン、初スタメンだったけど。あ、やべえ。シュート1本しか打たれてねえのか、通過機。いや、シュート10本も打ってんのか、そうか。今日めちゃくちゃ内容圧勝してんじゃん。まあ、守備が良かったからね、今日は。本当ディフェンスは良かったから、相手にチャンスを作らせずひたすら押し続けるって形ができた。はい、ということで、シーズンも23試合で折り返しということで、ここで順位表と個人タイトルを見ていきたいと思います。はい、ということで、現在にミドルズブラは55ポイントで首位ですね。はい、得点も最多チームですね。まあ、ただ失点がちょっと多いのがね、それで得失点差で1位になれてないんですけど、後半も混戦して優勝して目指していきたいと思います。で、全体の順位としてはまあこんな感じですね。まあ、国家権はブラックバーン、バーンズリー、コベントリーって感じですね。はい、そして続いて個人タイトルですね。早く得点王はもちろんもうブリュースター選手。23ゴール、16試合23ゴールっていうもう、とんでもない得点率。もう1試合1点何点だ ?1.3 点ぐらいはあるんじゃないか。またサール選手も結構なハイペースですよね。23試合で17ゴールだから結構なペースで追いかけてきてると。一応あとは、ダシルバ選手も8ゴールで入ってきてます。はい、そしてアシストもなんとブリュースター選手がね、先ほどの試合でトップに立ったと、11アシストでトップ、そしてブリュースター、ダシルバ、ウィングという3人が連続して並ぶ形になってます。あと下ではブラウン、マステンゴ、マエンバイオ選手がアシストランキングに入ってますね。はい、ということで後半戦も勢いつけてやっていきたいと思います。はい、ということで、コベントリーシティ戦前ですが、まあ、出場要求があったので、そちらに対応していきます。はい、ということで、スタブス選手ですね、センターバックの代わりを探すことは分かっています。私にやらせてくださいと。あ、もう、それだったらもう、はいと、あなたにしか任せられませんと。何をどう思ってセンターバックの代わりを探すと思われているのかがよくわからないですけどね。はい、ということで、2試合目は、チャンピオンシップ24位、コベントリー戦です。はい、ということで出場良くなったスタブス選手スタメンです。というかまあ、ここ最近大体スタブス選手スタメンなんですが、それでは試合をやっていきましょう。さあ、雪の降りしきる中での試合。折り返し第一戦、雪初めてだな、地味に。まあ、そろそろついに移籍期間が見えてくるからね、移籍期間が怖いわ、正直獲得する金がねえんだよな、マジで。出ていかないでほしい、本当にみんな。できる限り残ってほしい。ハンドっぽいな。OK、ナイスクリア。よしよし、ブラウン、あーダメか、ピッカーリング、やっべ、ちょっと待って、いやいや、めっちゃやべ、うわー、もう守備狩り、久しぶりに守備の軽いところが出た。いやー、今のちょっと集中してなかったな。いやー、これいやー、まあもう何度見た形だな、このエリア内で詰めすぎて反転許す形、めっちゃやってしまうんだよなこれ。いやー、やらかした。まあ、そもそもウィンガーが対応してるっていうのもまずいんだけどな。いきなりか。4分。早いわ。やった。潰しきれ、潰しきれ。よしよし、ナイス。ウィング、いい位置、いい位置。サイド。ブラウンから、中央。ブリューサー、よし。いやー、完璧なオフザボール。今の動き抜けすごかったな。ブリュースター、様々だわ、マジで。やっぱ下位となるとなんかブリュースターいいポジショニングに入れるんだよな。やっぱ上位は守備がしっかりしてるんやろうな。ここ動き直しよかったな。完璧に相手の視界から外れて、マーク外れてヘディングと。さあブリュースター、これで24ゴール目。おー、いいね。試合数と並んだ。まあ出場試合数はもうそれより少ないけどね。ダシルバ、うわー、ウィングに出してやけど、ちょっとそこ勇気いるな。ブラウン、もう一回もう戻して中央に、ここブラウンが中行って、あ、もう行くか、シュート、あーダメかー、ディフェンダーいたか、しっかり、もうちょっと、いやー、ファール、ファール、え、ノーファール、マジか、今のファールっぽかったんだけどな、ファールじゃない、多分サイドに散らしてくるな、こいつの、こいつらの攻撃パターンだと、ほらね、いやー、マジか、取っちゃうんだ、
やばい、これマジでやばい。もう追いつかねえ、多分。やべ。オッケーオッケー。ここ錆びる。錆びる、錆びる。いやー、これ決まったな。無理だ。いやー、やってしまったー。マジかー。いやー、ここも守備の対応ミスったなー。二人で、なんでボランチ二人行ったんだ。ミスった。いやー、ちょっと守備も良くねえし、攻撃が何よりだなー。スルーパス出そうとしてカットされるシーンを何十回と見たか。いやー、やばいぞ、今日。いやー、無敗がついに12戦で途切れてしまうのか。正直、ボールが見ずれというのもあるけど、ベストメンバーでこの試合はちょっとひどいぞ、普通に。裏、よしよしよし。よしよし、ナイス中央。ダシルバ。いやー、邪魔しないで。ブリューした、あーダメかー、クソ、浮き玉だー、今のは。浮き玉だー。あんだけ仕掛けるループだわ。パスは通り切ったけどな、さすがにきついか。エンバヨを見つつ、来たか、エンバヨ。よしよしよし、いい形。錆びる、クソー。あ、ハンド、やった。ハンドだか、よかったー。でもハンドも PK か。PK、いい記憶ねえんだよなー。いやハンドか、多分ハンドだろうな、これ。え、ハンドか、ちょっと待って、今疑惑の判定じゃない。うん、もう一回見ようか、じゃあ。おー、見えねえ。あ、当たっ、まあでもこれで当たったハンデかわいそうだな。いや、当たってなくない、まあ、当たってないけど、多分 EA さん的には当たった判定なんでしょう。さあ、もうせっかくもらったんだから決めよう。左。いや、待って、え、いや、めちゃくちゃ真正面に行った。いや、コース甘いのもあったけど、え、サイド、よーしよし。いや、さあ、ここは通るんだけどな。もうクロス上げるか、シンプルに。いや、上げろよ、シンプルに。上げるって言った。いやー、待って、ファール、ファール、ファール。いやー、うま。フェイント仕掛けてんのに何にも止められず、足じゃなくきっちりボールに行くな、こちら。あー、やべえ、マジで。待て。いやー、マジで。あー、出せねえ、どこにも。パスコースがねえんだよな、ほんとに。きっちり固めて最下位がこいつら、本当に。ブリュースター決めろ。よし、同点。危ねえ、同点。やっとまともに機能したわ。崩しきった。いや、やっと崩しきった。危ねえ、ボールはずっと持ってたんだけどな。ずっと。やっとブリュースターいいところに来た。角度なくとも逆足でも決める。まあとりあえずブリュースター2得点と。ただちょっとブリュースタースタミナがもう限界だから、ちょっと帰る。あー、待って、嘘でしょ、こいつ。後ろから奪ってきやがった、マジで。鬱陶しい。鬱陶しいわ、マジで。そしてサイド誰もいねえし。あぶねえ。上がれ。さあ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 、全員上がるぞ。ウォーカー上がれ。上がれ。よし、パス出して。いける、これベルコ。いける、いける。ベルコ決めろよ。ベルコ。よっしゃー、勝ち越し。逆転。やー、やったー。いや、強い。やっぱ逆転のミドルズブラやな。あの状況から、いや、ベルコ良かった。ブリュースター変えたのか、吉と出るか、京都出るかって感じだったけど、吉と出たわ。この1点はでかいというか、勝ち越してながら2点目。いや、リーグ2点目だけど、めちゃくちゃ良かったよ、今のマジで。いや、時間を、え？嘘でしょ？あ、びっくりした。もう毎回これ。なんか、最近ホイッスルのタイミングが遅いから死ぬほどビビるんだけど。いや、最下位相手にさすがに首位が負けるわけにはいかないかな。いや、今日はブリュースター2ゴールにね、ベルコさ、ベルゴ1ゴールだからトップがすげえ点取った試合。ミドルズ、いや、押してるなー、押してるなー。いや、まあでも勝ててよかった、ほんと。はい、ということで3試合目は QPR 戦なんですが、その前に、ついに来ましたね。ストヤノビッチ選手からの、まあ、出場要求が、今次の試合は今シーズンの成績に大きく影響します。ピアースの代わりに起用していただければ必ず活躍してみます。まあ、必ずはないか。まあ、活躍してみせますというなら、まあ、チャンスを与えましょう。まあ、バッチリ正直、冷遇してきましたからね。はい、ということで、続いての試合はチャンピオンシップ QPR 戦です。はい、ということで、この試合は出場要求になったストヤノビッチ選手のがスタメンです。まあ、バッチリ正直、冷遇してましたからね。干して、完全に干してたからね。まあ同じ点取られるくらいなら若いやつの方がいいってことでピアーズ選手とか使ってたんですが、ついに出場要求があったのでスタメンです。それでは試合をやっていきましょう。さあ、QPR 戦干されてたストヤノビッチはね、ほんとどんなプレーを見せてくれるのか。まあここでそれはもう結果を残せなければもうがっつり干すよ、もうこっちとしちゃ。
まあピアーズとかね、ピアーズレーナーで問題なく8連勝してたわけだからね、結果は残してくれないと。さあそしてブリュースター選手も点取ってほしいね。さあリードを余裕つけてスペンスの戦列復帰もやっていきたい。さあチュンイーもセンターバックだけど悪くないね今のところ。あーパス出せないな、これはウイング。オッケーオッケー、サイドバック。そしてガーリンガーがいいところにいて、ここクロスいくか、ファダシルバー、マジかーと思ったか、え何これ、ええボール多分ボレーシュートに手が当たったって判定なんだろうけど、あ当たってねえお前、嘘でしょお前、そんなことやったの、どっちだこれは、当たってんじゃんお前、お前誤信じゃねえよお前、とんでもねえセーブの仕方してんだお前、ゴールキーパーかよ、今のレッド出てもおかしくねえぞ。お、順位か、順位でいくか、あーでもどうしようかな、ん、あもういいわ、ひでえ、R2 ボタンめちゃくちゃ押してたのにキッカー変更ができねえから、やってたのになんか時間制限来て外させられたんだけど、今 R2 ボタン全然反応しなかったじゃん、俺めちゃくちゃ押してたよ R2、ガッチガチに押しまくってたのに一回一向に反応しないからどうしようかと思ってたら、外させられたんだけど、ひでえ、来たブリューサー、こっち、いやーマジかー、リターンいらなかったか、打ちはよかったな、あもうちょっと気持ち切り替えていこう、いやーちょっとこれ危ないな、前に行かれてる、前に行かれてる時はクロスが全然上がる、オッケー、発展も許さない、よしよし、ここ詰めすぎない、ここ詰めすぎない、人数が足りないところでやっべ、あぶねえ、 PK しないか、おお真正面、オッケーオッケー、まあ1本目のセーブね、スタイナビッチ、オッケーオッケー、びっくりするぐらいの弱さ、サイドに出して上がれ、よしここいいね、ブリュースターシュート、いやー惜しい、上がらなかった、出てくれ出てくれ、 出ないのかよ、よし奪った、よしよし落として、あれそこ行け、ここよし来た、ブリュースターよし決めた、あれは問題なしの形、完璧な裏抜け、これいい形だったな、完璧にスルーパスの、もう抜け出しも良かったし、スルーパスも良かった、サビールがあそこまで持ち上がればね、ディフェンダーどうしてもサビールに一瞬目が行くから、今度はきっちり決める。さあ、リアン・ブリュースター、これで26ゴール目、よしよしよし。50ゴールまであと24ゴール。ブリュースターめちゃくちゃ出したかったけど、無理だわ、さすがにそれは。厳しい。2人来たか、2人は厳しいな。ダシルバ、シュート。うおー、惜しい、ダイレクト。やっぱダイレクトちょっと厳しいかな。いや、でもいいシュートだったけど。ただ、ディフェンダーいたからな。巻いて決まるシュートかと思ったけど。ミドルシュートだったし、キビーがここまで下げれば1回ねラインが上げられる、全体的に、あーくそ、バイキで2人かかれてバイキローと思ったのに、オッケーナイスブロック、きっちりディフェンダーがついてる、浮かす、ここは浮かして、もし普通にトラップできた、ここダシルバに入れて、そして逆サイドからキエンバヨ、行き走る、打っていいぞシュート、と見せかけてブリュースター、よし2点目、ブリュースター、ブリュースターほんとポジショニングいいな、正直エンバヨで打つ気満々やったけどな、右足でも全然決めれるし、ただブリュースターよかった、これで28ゴール目、2試合連続2得点かな、これで多分、さあ今日はハットトリックまでいけるか、だいぶ差はついたね今日は、スペンスも復帰させたいしな、よしよし、サビールからウィング、ブリュースター決めれる、いやーさすがに無理かちょっと信頼しすぎかな、ブリュースター、おっしゃ、ナイスカット、ナイスカット、いけそうだと思ったけど、ウィング、いやーちょっと抜け出し微妙けど、ダシルバ、あーまだある、叩き込め、いやーウフかー、ポストかー、ぐっそー決まらんかー、前半で3点リード大きいのに、終わりかな、とりあえずこれで下がりつつ、オッケーオッケー、試合終了じゃない、まあ楽しい試合だ、前半終了、まあ、ブリュースターに得点で文句なしかな。もうちょっと点は取れたけどね、ただ。まあ、このまんまいけばスペンスも復帰できそうやね。よし、ホール強い。上がれ。エンバイ上がってくれ。よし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 。さあ、どっくるか。やめとこう、クロス。一旦待って。ここ、出しれば。待って。エンバイオックス。ダメか。いや、
いいな、チュンイ。今日シュート行かせねえな、ほぼほぼ。いけ、この長いパスならいけるか。あー、でも、これきつい。ここ、と見せかけて、サイドまで行って、もう一回、クロス、ブリュースター、クリアか、なんだ、びっくりした。ここよしよし、いいパス、ここで、落ち着いて、ダシルバー、タップね。円盤に通って、よしよし。中央、ブリュースター、マジか、今の止めるか。いや、めちゃくちゃ狙うし、いや、ボレーよ、止めたな、今の。読まれてたな、ファンに狙うの、完璧に。いや、読み切られた。ホル、お前、お前何したら決まるんだよ、じゃあもう、お前。もう何したらこいつヘディング決まんの。いつもフリーになって、なんならタイミングフィニッシュ2回成功してるのに1回も決まらないんだけど。もうホール狙うのやめるか。ちょっと待って、よくない。これよくないぞ。おー、サビルいい。いいトックル。よしよし。で、ウィング出して。円盤上がれ。あー、逆。これ多分オフだよなー。オフじゃなかった。ウィング。ヘディング、あー、ダメかー。ヘディングほんとダメだな。グランダーのクロスの方がいいか。頼む。おお、出た。じゃあちょっとスペンス復帰させようか。は？ちょっと待って。負傷のため出場できませんで、ね。え？感知ってメール来たんだけど。感知してねえじゃん。え？ちょっと待って。え？まあいいわ。まあとりあえずウォーカー出てもらいましょう。じゃあもうこうなったらね。仕方ないから。え？なんなの？感知ってメール来てたんだけどな。え？なんなの？しかも普通にベンチ入れたけど何にも言われなかったし。負傷してるやつがいるよ。イオンマスとかいい。とりあえずウィング持って。あー、ベルク上がって。いけるかこれ。あー、オフだな、これ。え、うまっ。え、あ、オフじゃなかったな、マジ。あ、オフだなと思って、もうやけくそルーシューズしたら決まったわ。あ、これオフじゃなかったんだ。え、タイミングギリギリオフな気もしたけど。え、てか、ループシュートクソうめえじゃん。このループシュート鬼の、クソうますぎでしょ、これ。ベルコいいな、ベルコ2試合連続途中出場からの、これ。はい、ベルコ、LH、ベルコ、これで3ゴール目。おー、いいね。ベルコも点取り出したね。ちょっと、出てもあんまり期待できなかったけど、ベルコ一時期。あー、怖いわ。さあ、うわ。サイド、よしよし、シェン・ブラウン。ファ、おーかー、ダメかー、くそ。いやー、いいクロスだったんだけど、出ちゃったか、終わっちゃったー。3対0。おお、ここに来て完勝。まあ、ストヤノビッチの影響かわからんが、3対0と。まあ、ちょっと干すのは一回考え直してあげようか。はい、ちょっと今ね、今最後の3点目のシーンちょっと見返してるんですけど、これ今思ったんですけど、これやっぱ、疑惑の判定じゃないですか。ここがまあ多分蹴った瞬間だと思うんですよ。出てないっていう。あれ、体一部でも出てたらアウトだよねっていう。残ってたらアウト、セーフじゃなくて。出たらアウトのはずなんですけど、なんか、あれ出てないって思うんですけど、これ疑惑、結構な疑惑の判定じゃ。まあこの試合 PK 失敗に始まって、まあいろいろあった試合だけど、なんか疑惑の判定だな、3点目普通に。まあ、勝ったからよしとするか。はい、ということで試合後です。マストヤノビッチから選手からですね。起用していただきありがとうございます。ピッチではミスもしていましたが、出場できたことに自信がつきましたって、ミスはしてないと思うんだけどね。まあ自信がつきました。はい。まあ、次はないと思ってください。まあ、さすがにね。まあ、ここは成長してくださいと言っておきますか。まあ、ストヤノビッチ選手もこれでとりあえず、さすがにストヤノビッチ選手ホストのはさすがにこれでちょっと終わりですかね。まあ、今回もなんだかんだ言って3連勝と、まあ疑惑の判定が2回ぐらいありましたが、調子よく終わりました。ということで今回の動画はここまでです。それではご視聴ありがとうございました。